前ちょっと行った方がかっこよく見える。こっちがこう、うん、なんかやっぱ D クラスで受けるのが悲しくて、ここまで低いと思わなくて、早く D クラスじゃなくて A クラスに行きたいって思いました。パフォーマンスだけで言うと B、C ぐらいかなって思ったんですけど、 D になったのはちょっとふわふわしたような気持ちでした。すごくてワクワクしました。寄っててください。はい、レッツゴー。いいよいいよ、ナイス、イエー。 OK。歌わない理由はあるんすか？歌わない理由はあるんすか？例えば俺が思うのは A だったら歌ってたと思う。 Don't wait for nobody。 なんならサポートチーム歌ってあげるとかだよ。踊ってないなら今できることは歌えることだよねとか、 You know what I mean?All right. このままで行くと F に見える。このままで行くと F に見える。このままで行くと F に見える。D じゃないって思うなら、このクリーンじゃないのがありえない。D じゃないなら、じゃあなんでトゥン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 がちゃんとできてないですか？だから D なんだよねって俺も言っちゃう。じゃあだから D なんだよねって俺も言っちゃう。だからなんか意思と結果がついていってない。本当に D じゃねえのかって俺に思わせたいなら、もう一発目のイントロでって思わせるのが A だと俺は思ってます。なんか悔しいというか自分に腹が立ちました。 A クラスに入りたいっていうからにはそのぐらいのレベルにならないといけなくて、まず覚えるのもあんまりついていけてなくて、これままじゃダメだなって思います。 OK。 自分の中でストーリー作ってみ。なんかこの曲のリープハイの意味だったりとか、これから101人で踊るワクワク感でもいいよ。ガン、エイ、いや、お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 、エイ、お、今ちょっと鳥肌だった。全然違うじゃん、まあ、ふざけんな。初めからこれです。はい、はい。